どうも、妖術大好き VTuber の桃の木桃です。今回の動画は昨年発表させていただいた妖術読者が選ぶ人気キャラランキングにて堂々の1位を獲得した椎名日和の徹底解説動画となります。原作最新巻3年生編3巻までの内容を含みますので、ご視聴の際にはネタバレにご注意ください。昨年実施したアンケート結果でも1位の日和ですが、2024年にヨーマジが実施したヨーマジヒロイン総選挙2024でも32万6490票のうちの6万2107票と全体の約 20% を占める大人気ぶり。原作読者の方であれば納得のいく結果だと思いますが、個人的にはアニメ勢と原作勢で日和の印象がかなり異なっていると感じます。2024年のテレビアニメ第3期最終回直前スペシャル企画でアニメジャパンにて実施されたキャラクター人気投票では5位にとどまりましたし、アニメ勢の友達に日和について聞いたところ、どんな人だっけと言われてしまいました。このままでは悔しい。もっともっと日和の魅力を伝えたいと思い、動画の作成に至りました。日和と清隆の絶妙な関係性の変化。清隆が日和を下の名前で呼ぶようになったのはいつからなのか。そういった点にフォーカスしていきながら日和の解説を行い、彼女の今後の役割についても予想していきたいと思います。この動画を見れば、あなたは日和博士になれること間違いなしです。長尺の動画になりますので、お菓子や飲み物を準備してまったりとお楽しみください。まずはプロフィードをおさらいしていきます。誕生日1月21日。特技暗記。趣味読書。好物卵焼き。苦手なもの電子書籍。ということで、プロフィールからも可愛さが溢れ出てますね。OAA は学力、社会貢献性が非常に高い数値を叩き出しています。典型的な文学美少女キャラで、運動は苦手です。ビジュアルは最高峰。火の打ちどころが全くありません。イラストレーターの友瀬俊作先生はその時の気分で胸の大きさや髪の長さを調整するらしいのですが、原作者の衣笠先生から日和は絶対に胸を大きくしないよう気をつけてくださいと念押しされたそうです。そんな日和ですが、初登場は1年生編の6巻でした。ペーパーシャッフル試験に備え準備をしていた清隆たちの前に龍炎と共に登場しました。この頃からすでに龍炎は日和の洞察力を高く評価していたので、黒幕 X 探しに役に立つのではないかと利用していましたね。長谷部が飲んでいたコーヒーに含まれる砂糖の量を的中させ、なんだこの天才はと驚かされましたが、実はこれはブラフで、長谷部が砂糖を入れたのを直接見ていたから当てることができたのでした。とはいえ、うまくブラフをかけることができるというのも立派な能力ですよね。ミステリー好きの片鱗を見せた衝撃的な初登場でした。続く1年生編7巻にて図書館にて再び清隆と交わります。ジャンルの違う本が混ざっていて、本の位置を元に戻すために手を伸ばしますが身長が足りず、それを清隆が取ってあげる。王道のラブストーリーもののような遭遇シーンですね。お互いに本が好きということが分かり、ミステリー小説の話題で意気投合します。ここから2人の距離が近づきました。日和はGクラスに読書について語り合える友人がいないことを寂しく思っていたため、清隆は彼女にとってようやく見つけた大切な読書フレンズとなりました。アニメではカットされていますが、原作ではこの一連のやりとりの後、日和が清隆を食事に誘い、2人で食堂で過ごすシーンがあります。ここ結構勇気がいると思うんですよね。日和なりに勇気を出したんだと思います。そして日和はいつもコンビニで昼食を買って教室で食べていたので、食堂を利用すること自体、清隆と一緒のこの時が初めてでした。最初何を頼むか悩んで券売機の前で2分間迷っていました。そしていつか本好きの友達が現れた時に貸し出せるようにと、カバンに4冊の私物の本を常に持ち歩いていました。ウィリアム・アイリッシュにエラリー・クイーン、ローレンス・ブロックにアイザック・アシモフ、アメリカのミステリ界を築いてきた巨匠たちの本です。倫理の美しさを追求するパズル派から
都会の孤独やサスペンスの叙情性を描く名手まで、彼女が愛するミステリの多様性が凝縮されたラインナップと言えますね。清高にとっても椎名日和という人物を理解する上で、MBTI を尋ねるよりも彼女が並べていた本のラインナップの方がその人となりを雄弁に物語っていたのではないでしょうか。日和自身争い事は好まないタイプなので、クラス間争いが激化していく真っ只中でもこの2人の図書館という聖域を介した平和なやりとりは見ていてほっこりしますよね。何にしてもこういった細かいシーンが削除されてしまったために、アニメ勢の日和の印象もだいぶ薄まってしまったんだと思います。この動画で忘れられないようにするので、この後もしっかり最後までご覧ください。名前呼びの変化。1年生編9巻、平田くんへの恋心に悩むみーちゃんとの会話中、日和が現れます。原作ではカフェ、アニメではベンチのシーンでしたね。2人は混合合宿で同じグループだったこともあり、すでに打ち解けた様子でした。そのシーンが描かれた際、字の文で初めて清高は嬉しそうに日和は微笑み、みーちゃんのそばの椅子へと腰を下ろしたとあり、おそらく本人も意識していなかったとは思いますが、ワンのことをみーちゃん呼びするタイミングで椎名から日和へと変化しました。この9巻では直接そのシーンは描かれていませんが、日和が清高にバレンタインチョコをあげていたことが事実として描写されています。本型の可愛いチョコでした。ここのシーン SS とかで読みたかったですね。本は日和にとって最も大切なアイデンティティであり、それを形にしたチョコを贈るという行為は、清高が彼女の世界において非常に特別な唯一無二の存在になっていることを象徴しています。その後、1年生編10巻、救う難しさにて、ところで日和、聞きたいことがある、と本人に対して初めて名前で呼ぶシーンが描かれます。原作で多く描かれたわけではありませんが、おそらく読書仲間としての交流が続いていくうちに親しくなったのだと思います。清高は無意識に呼び方が変わっていたようでしたが、おそらく日和は嬉しかったことでしょう。この救う難しさの章では、クラス内投票で龍炎が退学させられそうになっていることを清高に伝えます。龍炎の作戦には問題があるものの、クラスが上昇していくためには龍炎の力はなくてはならない。その旨を清高へ伝えた際、これは私なんかが言うことではないと思うのですが、綾野浩二くんは退学しないでくださいね。これ以上私の大切なお友達にいなくなってほしくありませんから、と伝えます。少しどもりながら話していたのと、大切なお友達という発言からも、この時からすでに友達以上の好きという感情は芽生えていたのだと思います。1年生編学年末試験。学年末試験龍炎クラスは一ノ瀬クラスと戦うことになりました。その際、カラオケルームで龍炎に一ノ瀬クラスをどう分析するか聞かれた際に、そうですね、お二方の言うように B クラスは強いです。すべての能力がアベレージより上です。何よりあれだけ仲睦まじいのはとても羨ましいことではありますが、ただそれだけのクラスとも言えます。特別な脅威を持たない単なる仲良しクラスと的確な分析をしていました。伊吹もあんた優しげな顔してえぐい分析するわねと驚いていましたね。デート日和。春休みにカフェで清高とデートします。日和は最近入手した新しい本を共有したい。そして学年末試験に関して清高に聞きたいことがあったためカフェに誘いました。ここで読者待望の日和の私服が初お披露目されます。清楚で彼女のイメージにぴったりの私服で超可愛いですね。二人の会話中、偶然にも隣の席で池くんが篠原さんに告白しようとする場面に遭遇します。絶妙なタイミングで清高と日和は目を合わせますが、最終的に池が清高の存在に気づいたことで告白は失敗に終わってしまいました。こうした些細なやりとりを通じて2人は自分たちが単なるクラスメイト以上の関係になりつつあること、しかし同時に敵対する他クラスであるという境界線がどこか心の片隅に引っかかっているような甘酸っぱくも奇妙な空気感を共有します。騒がしかった池たちが店を飛び出し、話題は本題である龍炎を変えたのは誰かという確信へと移ります。日和は戦意喪失していたはずの龍炎が
再び表舞台に戻った背景に清隆の配があるのではないかと推測していました。この問いを投げかけることで清隆との程よい距離感の関係が崩れてしまうかもしれない、そんな不安を抱えながらも彼女はこう語ります。踏み込まなければこれ以上の進展もないと思ったんです。それは無意識にこぼれた彼女の本音でした。自分でも発言したことに驚いていました。意外と池篠原のやりとりがここで聞いたのかもしれませんね。持ち前の高い洞察力で X の正体が清隆であることを見抜いた日和に対し、清隆もまた嘘はつかず事実を認めます。別れ際、清隆は心の中で少し評価を改めなければならないようだと独白しました。それまで共通の趣味を持つ穏やかな友人としか認識していなかった彼女の鋭い知性と洞察力を再評価したのです。二人の関係が単なる読書仲間から互いの実力を知る共犯者のような特別ステージへと進展し、1年生編は幕を閉じます。そして幕を開けた2年生編。2年生編での初登場は第2巻。無人島試験のチーム分けの場面で、石崎やアルベルトと共に姿を現しました。最近アニメでも描かれたシーンですね。清隆の腕をホールドして、普通の男性であれば100人中100人が惚れてしまうであろう、そんな印象的なシーンから2年生編は始まりました。ここで石崎から清隆をクラスに引き入れる提案をされましたが、清隆はこれを断りました。続いての登場は2年生編4巻。無人島試験の後半戦となる11日目に海沿いで休憩していた日和たちに出会いました。ここの座っているジャージ姿の日和の挿絵、とんでもなく可愛いですよね。日和と清隆の雑談中、石崎も清隆の存在に気づき話しかけに行こうとしますが、その場にいた他の女子たちがこれを阻止します。この時点で誰が見ても清隆と日和はかなりお似合いな雰囲気だったということが見て取れます。この後の石崎たちのやりとりを含め、清隆は厳しい特別試験に挑んでいることを忘れてしまいそうになるくらい居心地が良く和やかな空気を持ったグループだと述べています。この居心地の良さについては 12.5 巻でも言及しています。クラス移動を考える際にも何も考えなくていいのなら龍炎クラスへの移籍が一番楽しそうだ。クラスの勝敗に関与せず、ただ仲のいい友人たちに囲まれて最後の1年を過ごす。もともとこの学校に入学した時の俺が一番求めていたものだと述べています。もちろん石崎のような清隆にも先を読むのが難しい独特な空気感を作り出すムードメーカーのような存在がいて楽しそうだと述べていることもありますが、個人的にはすでに2年生編4巻の時点で清隆の中の日和への恋心のようなものは目覚めていて、日和との時間を少しでも増やしたいという気持ちが隠れていたのではないかと思っています。続く2年生編 4.5 巻でも日和との大切なやり取りが描かれます。豪華客船での夏休みの最中、日和は清隆を連れ出し特定の場所へと誘導します。するとそこでは龍炎の独裁体制に不満を持つ時藤とクラス移動してきたばかりの桂木が口論になっている最中でした。日和は龍炎がクラスのリーダーとして戻ってきてから確かにクラスは快進撃を続けているものの、戦い方が常に危険と隣り合わせのためいつ退学してもおかしくないということを危惧していて、万が一龍炎が退学してしまった時には清隆にクラス移動してリーダーを務めてほしいというお願いをしました。先日石崎と勧誘をした際はその場の流れに合わせた半ば冗談のような勧誘でしたが、今回は本気です。この短期間でなぜここまで日和の考えが変わったのか、原作を最新巻まで読んだ皆さんならもうわかるのではないでしょうか。2年生編の無人島試験にて龍炎と坂柳は退学をかけた契約を結びました。そして龍炎は桂木や日和などの優秀な参謀にはこれらの契約内容を伝えている可能性が高いです。日和は冷静に戦況を分析し、坂柳と龍炎が本気で戦っても龍炎の勝率が低いと判断し、万が一に備えて今のうちから清隆を勧誘しておかないといけない、そんな焦りもあったんだと思います。清隆もこの提案を受けた際、日和にしては少し突拍子もない誘いのような気もしたと述べていました。何か心配事でも聞いたのかという清隆の問いに対して日和は微笑んでごまかしていたので、ほぼ間違いなく契約のことは聞いていたものと思われます。ただ
今回日和が清隆のことをこの場に呼び出した本当の狙いはクラス介入ではなく、清隆を使って葛城に好影響を与えることが狙いでした。清隆もこの日和の作戦には策士だなと評価していました。人を使って人に影響を与える、この根回しのスタイルは清隆と通ずるものがありますよね。2年生編5巻満場一致特別試験編における日和の活躍を短めにまとめます。満場一致特別試験での冷静な対応、退学者を1名出すというクラス崩壊を招きかねない過酷な課題に対し、終始冷静さを保ちました。折北クラスが困難を極める一方で、彼女のいる龍炎クラスは彼女のような知的な生徒が龍炎の意図を汲み取って行動したため、比較的スムーズに試験を進行させることができました。龍炎がクラス内の反逆者、時藤などをあぶり出すために行ったあえて賛成に投票し続けるという心理戦において、龍炎の忠実な手駒として機能し、クラスの統制維持に貢献しました。最終的に龍炎クラスは退学者を一人も出すことなく一致団結して試験をクリアしました。日和はその影の調整役として龍炎の独裁的な指揮がクラスを壊さないよう静かに支えていました。葛城をうまく誘導し、時藤を守ることに成功していましたね。4.5 巻同様、清隆のような見事な立ち回りでした。続く2年生編7巻文化祭の巻ですね。一度見たら忘れられない和服日和の上目遣いの挿絵、人間国宝ですね。あのカフェに行ったら最後有り金すべて日和に使ってしまうかもしれませんね。清隆は日和に会うのが久しぶりでした。それもそのはず、2学期が始まってから清隆と軽井沢の交際は学年全体が知るオープンな関係になりました。そのことを知った日和は図書館に行く時間をずらし、清隆との接触を避けていました。時間をずらしたという嘘をついていたのか、交際を知ったショックで全く図書館に行っていなかったのかは定かではありませんが、この時の日和の心情を思うと胸が締め付けられますよね。そしてかなり重要な巻、2年生編 9.5 巻に突入します。冬休み期間中に2人は久しぶりに図書館で会います。8巻のスキー中にもお互いに目を合わせて手を振るなどのやりとりはありましたが、言葉を交わしていませんでしたからね。会話も文化祭ぶりです。清隆におすすめの本を聞かれ、日和が図書館をアテンドします。その際、日和は作家の上内逸氏のことを知っているか清隆に尋ねます。清隆が知らないと答えると、日和は無理もないですよ、全然無名で今も売れていない作家ですからと笑って答え、その場では上内逸氏の本を勧めるのではなく、清隆が探している推理小説の話に戻ります。ファーガス・ヒュームのデビュー作二輪馬車の秘密をおすすめされ、それを借りた清隆は図書館を後にし、日和も彼を見送ると図書館へとどまりますが、その後すぐに走って清隆にあるものをプレゼントします。先ほど話していた上内逸氏の本でした。私のお気に入りの本なんですが、よかったら読んでみてもらえませんかと言いながらブックカバー付きの本を渡す日和の挿絵、女神ですよね。一度見送ってから走って届けに来る日和、敵クラスでもあり、彼女持ちの清隆とは一定の距離を保たなければならないと思いつつも、やっぱり自分の中の衝動を抑えられなかった日和、本当に可愛すぎますし応援したくなりますよね。上内逸氏の本を買うのはこれが3冊目。1冊目は中学生の時、2冊目はこの学校に入ってすぐに、3冊目は清隆にあげるために。その本を清隆に会うまでずっと持ち続けている日和、最高ですね。それじゃあまたと別れを告げた日和の姿はどこか名残惜しそうでした。一度日和視点から離れ、清隆視点のお話をしていきます。日和から本のプレゼントをもらった後、平田と会話していたシーンのことです。借りてきた本の中に一冊だけブックカバー付きの本が混ざっていたので、平田はそれが気になった様子でした。龍炎クラスの椎名日和からもらったものと伝えると、平田の顔が曇ります。椎名さんとは親しいのと聞かれると、清隆は日和どうかな、読者仲間としては親しいかもしれないなと答えると、他クラスの女子を下の名前で呼んでいるのは初めて聞いた。いつから下の名前で呼んでいるのと質問を受け、気がついたら呼んでいたと清隆は答えます。
今回の動画でも名前呼びになった箇所は解説しましたが、特別何か大きなきっかけがあったのではなく、自然と名前呼びに移行していましたよね。一連の流れを聞いて平田はそれ以上深くは聞いてきませんでしたが、敵である龍炎クラスの女子生徒と親しくなり、現在の恋人である軽井沢との関係に亀裂が入り、彼女が不安定になることを不安視していたのかもしれません。この時の出来事は清高にとっても自身を振り返るいいきっかけになったと思います。9.5 巻のクライマックス。清高はプレゼントのお礼に日和を1日エスコートします。出発早々カムロに見つかり、2人の雰囲気が遠くから見てても普通じゃないことくらいは感じると言われます。その後橋本、鬼頭も合流してきますが、その時の様子について橋本は椎名に向けられる綾小路の視線が普通の生徒とは異なっていると坂柳へ報告していますので、清高は自覚していませんが、もう完全に日和の魅力にどっぷりとハマり、芽生えていた恋の芽はすくすくと成長していたのでしょう。ここの5人行動で地味に好きなシーンがありまして、鬼頭の横にいてもビビらない日和と清高はすごいっていう話題の時に、鬼頭が日和に睨みを利かせますが、これをニコッと日和は返し、日和と目を合わせ続けるのが辛くなった鬼頭が視線をそらすシーンが鬼頭のギャップを感じられて好きですね。日和と目を合わせ続けたら石になってしまいますからね。危険です。橋本たち A クラスの幹部組と別れた後、日和は先日プレゼントした本の著者が自身の父であることを明かします。椎名克美、文字を並べ替えて上名一氏ということですね。今まで誰かにお父さんが作家だなんて話したことはありませんでした。同じ趣味のお友達がいなかったのもありますが、それだけじゃないです。綾小路くんにはそのことを知っていて欲しかったんですということを伝えます。これは言い換えれば、綾小路くんは私の特別な人ですという意味合いもあると思います。さらに日和は、クラスは違いますし競い合う関係にはいます。でも必ず一緒に卒業しましょうねという、よく考察勢たちの中でも退学フラグとして引用されるセリフが出てきます。私はこれは日和の退学フラグではなく、清高の自主退学フラグと考えています。この点に関しては最後のまとめで触れますので、一旦保留とさせてください。続いては2年生編10巻です。この巻で前述した通り、坂柳は清高が日和に対して普通の生徒とは異なる視線を向けていることを知り、もしも椎名を退学させることができたならば、綾小路は感情を見せるだろうかということを考えますが、今回の特別試験では橋本が龍炎側の内通者だったため狙い撃ちは諦めます。日和がいなくなった時に清高がどのような感情を見せるのかっていうのは、坂柳だけでなく私たち読者もかなり気になる要素の一つなので、今後の大切な伏線の一つと考えています。龍炎クラスの勝利で終えた特別試験の終了後、清高と日和の2人でのやり取りがあります。窓際で硬い表情で外を見ている日和の挿絵があるシーンですね。曇っている顔も可愛いですね。今回の龍炎くんの戦い方、考え方を見ていて少し不安を覚えてしまったんです。下馬評じゃ不利と言われた中での1位だ。これ以上ない成果だったと思う。結果だけを見ればそうです。でもこのまま何事もなく勝ち進める戦い方と言えるのか、そのことには疑問が残ります。私たちが A クラスに上がるために必要なピースは同時に邪魔なピースでもあります。困りましたねと述べ、日和は自分のクラスの明確な弱点が見えていました。龍炎のことを邪魔なピースとはっきりというところ、ギャップが感じられていいですよね。龍炎がいるからこその強さ、いるがゆえの弱さ、ここをどのように改善していくのかが3年生編の楽しみなところですよね。2年生編11巻、交流合宿の巻ですね。グループが決まって早々、おはようございます、綾小路くん。おはよう、今日からよろしくな。日和がいてくれると心強い。それは私も同じです。綾小路くんが一緒のグループだと知ってほっとしましたと、開幕から仲良さげで、お前ら早く付き合っちゃえよと言いたくなってしまいますよね。清高と同じグループなので日和の出番もかなり多く、日和好きにはたまらない巻なのではないでしょうか。印象的だった出来事をまとめていきます。周囲への細やかな気遣い。
存在感の薄く周囲から無視されがちな A クラスの山村美希に対し、日和を優しく微笑みかけ、自ら自己紹介をして彼女の存在を認めるなど、高い対人能力と優しさを見せつけました。山村からも思っていた印象と全然違うと言われるほどだったので、この学校に入ったおかげで日和もかなり成長できたということだと思います。知的なババ抜き対決、森下提案のもと始まったババ抜きが非常に奥深くて面白かったですね。本編だと森下の策にはまった日和が負けてしまっただけのような描写になっていますが、メロンブックスさんの SS 忘れたくない思い出にて、このババ抜きシーンでの日和の心情を知ることができます。どこに馬場が隠されているのかわからない日和は、ふと森下の後ろに座っていた清隆の目線に注目しました。その時表情に現れていたわけではないのに、日和は不思議と清隆の感情を読み取れたような感覚に陥りました。森下の持っている孤立させたカードはジョーカーだと、日和はそれの答え合わせをするためにもあえて自分からジョーカーを引きに行ったのでした。清隆から感じたものが間違いでなかったことに安堵する日和。この時の挿絵も含めて本当に可愛いですよね。余談ですが、このババ抜きの日和の挿絵は清隆の視点から描かれたものだったということですね。様々なゲームが行われた交流合宿でしたが、終始日和の手先の器用さと頭のキレの良さを再認識できる、そんな感だったのではないでしょうか。そしていよいよ龍炎対坂柳の体格をかけた戦いが描かれた2年生編12巻に突入します。坂柳の仕込みによりクラス内の暴動が起きることを予知していた龍炎の采配により、日和はクラスの代表者ではなく参加者側として時藤の怒りを鎮める大切な役割を果たしました。これで時藤は日和に2度救われていますね。日和にぐっと拳を包まれたら怒りの感情も一瞬で消え去り惚れてしまいますよね。女神としか言いようのない挿絵もとても印象的でした。続く 12.5 巻では日和が単独表紙を飾りました。1年生編の最終巻も桜とヒロインの組み合わせでしたが、今回は前回の制服を着たヒロインではなく私服を着た状態での桜とのショットなんですよね。これは友瀬先生の気分で私服になったのか、それとも退学を暗示しているのか、前者であってほしいですね。石崎に呼び出された清隆と日和が話し合うシーンが描かれました。石崎が呼び出した理由は清隆をクラスに勧誘するためです。しつこく勧誘してもノーを突きつける清隆に対して石崎はある提案をします。うちのクラスに来てくれたら椎名と付き合っていいからよ、これならどうよ。そう言って石崎は清隆と日和の手をつかみ無理やり握手させます。ここで椎名だって綾小路のこと好きだろと追い打ちをかけて動揺する日和が非常に可愛いです。ナイス石崎ですよね。綾小路くんには素敵な彼女がいらっしゃいますよという日和の言葉に、なら軽井沢と別れたら椎名はどうするんだよというカウンターパンチを食らってさらに困ってしまう日和。可愛いですね。石崎の猛プッシュにより引くに引けなくなった日和はダメ元で、もし綾小路くんが私たちのクラスに来てくれるならとても歓迎なんですが、やっぱり無理ですよねと告げます。この言葉を受けた際に清隆は何も考えなくていいのなら遊園クラスが一番楽しそうだと心境を語りました。結局のところ龍炎の成長を見たい、俺に敗北を味わわせてほしいという願望が日和のクラスへと行くという選択肢を除外する要因になってしまいました。日和と付き合うためには龍炎は邪魔なピースだったということですね。日和がクラス勧誘した際、石崎に無理やり手をつながされていた時よりも手に力がこもっていた描写がとても印象的でした。そして日和の願い叶わず清隆が元坂柳クラスへ移籍したところで2年生編は幕を閉じます。そして始まった3年生編、1巻では日和の登場はありませんでしたが、続く2巻では2人の関係が一気に進展しました。この1冊だけで日和という単語が91回出てきましたね。とても大切な巻なので丁寧に解説していきたいと思います。清隆がクラス移籍をしてから初めての会話は3年生編2巻の知識の探求の章でした。たまたまエレベーターで居合わせた2人はうまく会話が続きません。図書館で会ったらまずクラス移籍のことを謝罪して、
と頭の中でシミュレーションをしていた清隆でしては、突然の出会いのためうまく言葉運びができなかったようです。この辺も清隆らしくないですよね。2年生編の時は入学してきた1年生全員をホワイトルーム生だと思って頭の中で様々なシミュレーションを行っていたような人物が、日和との会話は図書館でしか考えていなかったというのは、やはり清隆自身が自覚できていない初恋ゆえの調子が狂い始めている証拠なのではないでしょうか。うまく話せないでいた2人のもとへ橋本、森下、白石がやってきます。この時日和を見送る際に白石が向けた瞳が輝いていたのがとても印象的でした。観察者としての役割がある白石は清隆の初恋に気がついていたのでしょうか。気がついていたのであれば、いつから気がついていたのか気になりますよね。続く山村の勇気の章にて、清隆は自分の中の日和の存在が大きくなってきていることに気がつき始めます。なかなかタイミングが合わず、日和と接触できないことにもどかしさの感情を覚える清隆。恋愛は軽井沢で学習済みと言っておきながらも、まだまだ自分の気持ちに起きている感情の変化が初恋であることに気がつきません。この自分の感情に不器用なところが清隆の可愛い一面ですよね。日和に会いたくて仕方がない様子の清隆を見て、橋本は「お前さ」と言いかけますが口をつぐみます。ここは橋本なりの優しさが垣間見えていましたね。橋本と別れ、一人で図書館へ向かっている最中、清隆は日和からのクラス勧誘を断ってしまったことを、自分は本当は後悔しているのではないかと自問自答します。少し時間を作って日和と接触したり、電話やメッセージで謝罪することもできたはずなのに、それを無意識に避けてしまっていたのは、日和の悲しむその顔をできるだけ見たくなかったから。ダメだと感じつつも本心から誘ってくれた彼女の笑顔を裏切ったからだ。そもそも移籍することで悲しむのは日和以外にも大勢いた。なのになぜ俺は日和のことだけ気にしていると、答えが分かっていながらも、その答えがどういう感情から紐づいてきているのか、自分に起こっている不思議な感情と必死で向き合います。残念ながらこの日も日和とはすれ違いで会うことができません。一方の日和も石崎から清隆に会いに行けと伝えられてはいたものの、それができていませんでした。お互いに思っていることは同じですね。会って話がしたいけど気まずい。両者のその感情が対話をずるずると先延ばしにしていたのでした。カラオケボックスにて、龍炎くんは私から綾野浩二くんのことを無理に聞こうとはしないんですね。という日和からの問いに、聞いたところで有益な情報が拾えるとは思ってないだけだ。お前には必ず役になってもらう。綾野浩二じゃなくこのクラスのためにな。と、龍炎らしくはありますが残酷な言葉を日和に告げます。はい、その覚悟は作るつもりです。と返しはしたものの、正直それができそうには見えません。その時のやりとり中の日和の悲しそうな表情を見て、闘争心とは無縁に生きてきた男、金田は初めての敗北、挫折を味わうのでした。来たる家福をあざなえる縄のごとしの章にて、すれ違っていた二人はとうとう出会います。図書館常連の清隆。最近は司書に会うたびに日和はと聞いていたので、この日は司書が微笑みながら日和のいる方向を指さします。優しい司書で本当に良かったです。きっと日和のような女神に違いありませんね。清隆に見つかるも日和はこそこそと逃げ回ります。迷惑がられているのかと心配になっていた清隆は日和から返事をもらい、ひとまず安堵します。何か読みたい本を探しに来られたんですかの問いに、いや今日は日和に会いに来たというストレートパンチを放ちます。こういうこと平気で言っちゃうから悪い男ですよね。ここでうまく言葉を返せず本棚に隠れたままの日和の挿絵はとても印象的です。クラス移籍に関するお互いの誤解が解けたところで、清隆は離れていたここ1ヶ月のことを話さないかと提案し、いいんですかと返す日和に、もちろんだ、俺は今日日和に会いに日和と話をしたくてここに来たからなとまたしてもストレートパンチを放つ清隆。こんなのドキドキしちゃうに決まっているじゃありませんか。同時読書配信の時に当事者であるかのようにドキドキしながら読んでいた記憶がありますね。最近読み終えた本の話をしている際、
ここで金田がやってきます。最初は2人の邪魔しないでほしいなと思っていたのですが、あまりにも中身ができていた男で、ここでのやりとりを見て個人的妖術好きな男子キャラランキングトップ5まで上り詰めましたね。金田に関する細かい話は3年生編2巻の感想動画でもお話ししたので、ここでの内容を端的にまとめさせていただくと、金田は自分では日和を幸せにすることはできない。先ほどのような笑顔も引き出せない。容姿端麗文武両道。清隆のことが本当に羨ましいです。といった内容でした。金田が帰って再び二人きりになった時、清隆は将来日和が出会っていくだろう誰かを隣に見ようとします。視聴者の皆さんはここでの清隆の感情についてどう考えますか？ぜひコメント欄で教えていただきたいです。私は嫉妬の感情があったのかなと考えています。自分の将来が確定してしまっていることから、日和とは必ずいつか別れが来る。ただの一般人、普通の人生を送ることができたなら、その日和の横に立ち続ける人物になることができたのかもしれないと。日和とは同じ空間で本を読んで感想を共有するだけで充実感に満たされていく。言葉として形容するなら幸福感と表現しました。そこでまた割と早い段階で名前呼びをしていたこと、それは頼まれたわけではなく自分から自然と呼び始めていたこと。過去を振り返りながら本に視線を落とす日和の顔をずっと見つめる清隆。日和の顔を見ていると心が落ち着く。これをね、恋と認識できない不器用な清隆も本当に可愛いですよね。永遠に見ていたい2人のやりとりもここからクライマックス。図書館を後にした2人はたまたま敷地内にリヤカーを引いて花売りをしている女性と遭遇します。そこで清隆は純粋に喜んでもらいたいという衝動的な気持ちから、日和が欲しがっていたひなげしの花を1輪プレゼントします。この場面のイラストの美しさといったらもうたまりませんよね。花のプレゼントをもらった日和は清隆と目が合った瞬間に、最初は微笑んでいましたが次第に涙を流します。私にとって綾野浩二くんに会うまでは普通の一日だったはずなのに、今とても幸福で満たされた時間になっていることがどこか夢のようで信じられなくて、と疎遠になってしまうと思っていた不安から解放され、安堵から涙が溢れたのでした。そしてその感情は清隆も同じでした。意味などないはずのシンクロがなぜかくすぐったく嬉しく思えた。夕焼けに染まった空の下、ひなげしの花を抱き瞳を潤ませる彼女の姿を俺は深く脳裏に焼き付けた。この先いつでも思い出せるように。ここでサブタイトルの下腹をあざなえる縄のごとしが聞いてくるわけですが、皆さんこのひなげしの花言葉をご存知でしょうか？赤いひなげしには慰めや恋の予感といった意味がある一方で、実は別れの悲しみという意味も含まれているんです。まさに幸せと不幸が表裏一体で編み込まれた、これからの二人の運命を予感させる切ない演出ですよね。その後の橋本とのやり取りを経て、自分の感情はおそらく初恋なのかもしれないと清隆は心内を明らかにします。見知らぬ感情を覚えさせてくれる存在、抗えぬ感情の波に飲まれ、自分がどう流されるのかを経験してみたい。自分も相手もバラバラにしてどこまでも答えを探し求めたい。もうどこまでも飛び込む準備はできているのだからと心境を語ったところでこの章は終わりますが、タペストリー限定 SS にて花をプレゼントしてもらった後の日和の様子を見ることができます。ベッドに腰を下ろしひなげしの花を見つめる日和は心の充足を感じていました。嫌いになったのだと、そう思い込もうとした矢先、また明日も会いたいと言ってくれたことが嬉しくて満たされすぎて怖いと独り言をつぶやく日和。私は綾野浩二くんのことを男性として異性として好きになっているのだと字の文で初めて好きであることが語られました。彼のことを好きなままでいいのか、そしてその先を欲しがっていいのか、今のままの関係を続けることがクラスとして敵である自分には適切な距離なのではないか、自問自答を続けるところで SS は終わります。ということで清隆と日和の恋愛が見たいなと思っていた人たちによって間違いなく最高の巻となった3年生編2巻のやり取りはここで終わります。
そして迎えた3年生編3巻。あまりにも不穏な椎名日和の独白から幕を開けます。かつて花をプレゼントしてもらった日のことを思い出しながら、好きですというその一歩を踏み出せなかったことを後悔する日和。さらに彼女は、もしこの特別試験でも私たちが敗れれば A クラスへの道は完全に閉ざされる、そう未来を予見し、ある悲壮な覚悟を口にするのです。ごめんなさい龍炎くん、ごめんなさい綾小路くん、こんな情けない私をどうか許してください。そしてどうかお元気で。遠く離れても私の気持ちが変わることはありません。誰もいないこの世界をただ一人、終わりを告げる汽笛が鳴るその時まで私は一人見つめ続ける。過去一とも言える絶望的な幕開け。実はこの独白の試し読みが公開された段階から、この特別試験は3巻のものではなく次の4巻のものなのではと多くの読者が予想していましたが、まさにその通りでしたと言いたいところなんですけども、最近の3年生編4巻の試し読みを見た感じだと、もしかしたら3年生編5巻で戦場試験があるかもしれないというね説もあるので、ちょっとこのところはわからないですね、正直ね。これはおそらく4巻や5巻で描かれる壮絶な特別試験の最中における日和の心境。日和推しの読者にとっては今から生きた心地がしない展開ですよね。龍炎との会話に隠された意味深な問い。この衝撃的な独白以降、3巻の本編では日和と清隆の絡みは一切ありません。描かれるのは龍炎と日和の会話パートのみです。ここで特に印象的だったのが日和が放ったある問いかけでした。龍炎くんは読んだ小説の冒頭が救いのない悲観的な内容だとどのような結末を想像されますか？まるでこの3巻の始まりをなぞるかのような質問。昔の龍炎であれば鼻で笑ってあしらいそうな話題ですが、今の彼は違います。あいにくと俺は新規臭い話は好きじゃねえ。だが大抵の物語は都合のいいようにできてんだろう。だったら逆にいい方に転ぶことが多いんじゃねえか。そうまっすぐに答えるのです。龍炎の成長や変化を感じさせる素晴らしい掛け合いですよね。しかし日和はそんな救いのある結末に理解を示しつつも、終始悲しい物語の作品も存在すると静かに付け加え、こう言葉を結びました。いかなることが起ころうとも心の準備をしておいた方がいいということです。この特別試験だけでなく、その先のことも踏まえて、まるで自分にこれから訪れる最悪の未来を自覚し受け入れているかのような言葉。彼女は本当に退学してしまうのか、それとも私たちは今公式から最悪の結末に対する心の準備を強いられているのかもしれません。物語は一つ目の無人島試験が終わり、そのまま二つ目の試験へと突入する最悪のタイミングで幕を閉じ、最新4巻へと激動のバトンをつなぎます。ということで現時点で発売されている妖術のすべての日和の登場シーンをまとめましたが、いかがでしたでしょうか？最後の考察に入る前に皆さんに一つお願いがあります。皆さんは日和が清隆のことを好きになったタイミングはどのタイミングだと思いましたか？皆さんの予想考察をコメント欄にてぜひお聞かせください。それでは最後に最新刊での日和に待ち受けている運命について結論を述べてから、今後の日和の役割について私なりに考察していきたいと思います。まずは配信などでも質問をいただくことの多い日和は退学するのかしないのかについて、まず先に結論からいきます。私は日和は3年生編4巻では退学しないと考えています。理由を述べていきます。まず一つ目は、日和の退学フラグとして述べられているものはほとんど清隆にも当てはまるということです。よく考察界隈でも日和の退学フラグとして まとめられているのが、清隆との出会いのきっかけがさらば愛しき人よ、2年生編 9.5 巻、必ず一緒に卒業しましょう、下腹はあざなえる縄のごとし、赤いひなげしの花言葉、別れの悲しみ、2年生編 12.5 巻の表紙が私服などがよく挙げられている印象です。ですが本編でもお話しした通り、
私は最終的に清高は高度育成高等学校を自主退学すると予想しています。卒業式に彼が参加している姿を想像するのが非常に難しいんですよね。2年生編 9.5 巻の一緒に卒業しましょうは、日和の退学フラグとして捉えている読者が多く見受けられますが、私はこれこそが清高の自主退学フラグなのではないかと疑っています。2年生編 12.5 巻の表紙が私服であるという要素以外は清高のフラグにもなっているので、これらの要素を踏まえると退学説に説得力があるのも事実ですが、だからといって絶対に退学すると言い切るにはまだ判断材料が不足しているようにも感じます。3年生編2巻で語られた未来の堀北の心境。そこで彼女は清高の出生や施設の存在、そして彼を待つ過酷な運命をすでに知っていました。我々読者から見ても清高と日和が卒業後に手を取り合う未来を想像するのはあまりに困難です。おそらく2人は思いを抱えたまま二度と交わることのない平行線の先で離れ離れになってしまう。私が考える下腹の正体、それは単なる退学の有無ではありません。清高と心を通わせるという幸運と、彼の深淵を知りその過酷な運命に巻き込まれるという不幸が分かちがたく編み込まれていること。日和が彼を理解しようと手を伸ばし、その本性に触れること自体が彼女にとっての災いとなる。あのタイトルの真意はそんな残酷な二重構造を指していた。そう思えてなりません。私がこの退学フラグの中で唯一引っかかるのは 12.5 巻の表紙です。かつて桜と制服の組み合わせだった一ノ瀬とは異なり、日和は私服と桜。これは一見学校を去る暗示にも見えます。ですが逆の見方をすれば、これは高度育成高等学校の生徒という枠組みを超えた一人の人間としての椎名日和を清高は認識した証とも取れるのではないでしょうか。学校というシステムを脱ぎ捨ててもなお清高の記憶に刻まれる存在。そう考えるとこの表紙は絶望ではなく、2人の関係が新しいフェーズに入ったことの象徴かもしれませんよね。退学しないと思う2つ目の理由が、留園クラスの弱点にいち早く気づくことのできた非常に優秀な人材で、留園がさらなる成長を遂げるために絶対に必要なピースであるため、3年生編4巻のタイミングでいなくなってしまうと、今後のクラスター争いに参加できなくなってしまうほどクラス全体が弱体化を受けてしまうためです。日和の的確な分析能力やババ抜きシーンで描かれた清高の感情を読み取る能力は、今後留園クラスが勝ち上がる可能性を少しでも上げるためには必要不可欠な存在と言えます。そして公式サイトの日和のセリフ、先が見えている綾小路くんだからこそ見えないものもあると思いました。だから私は私だけにしかできないやり方をするんです。このセリフは退学フラグとして扱われているのを見かけますが、これは3年生編4巻での出来事を経て清高と戦う覚悟の決まった日和が留園クラス起死回生の一手を打つ時のセリフとも取れます。この起死回生の一手が自分の退学を伴ったものである可能性も捨てきれませんが、少なくとも3年生編3巻の独白の時より覚悟が決まっている感じがしますよね。退学しないと思う3つ目の理由は坂柳白石の伏線についてです。私は 12.5 巻で坂柳が龍炎に対して発言した特別に私が彼に弱点を作って差し上げましょうというセリフは、坂柳が日和の背中を押すことで2人の関係が進展し、その際に生じたわずかなほころびを龍炎に利用させようとしているのではないかと考えています。綾小路くんはあなたのことを特別に思っていますよという情報を日和に与え、そのことを意識した状態で石崎に無理やり手をつながされたから余計に意識してしまったなんてこともありえますよね。坂柳は退学前に綾小路を敗北させるために様々な爆弾を仕掛けている様子だったので、綾小路から向けられる椎名への視線が特別であるということを知りながら何もアクションを起こせなかったことは必ず後悔しているはずです。とはいえ関係が発展する前に日和が退学してしまっては感情の変化や隙が生じにくくなってしまいます。その坂柳の意図をどれだけ龍炎が汲み取ることができるかが
今後の勝負においてターニングポイントになっていくのではないでしょうか。さらに観察者白石がキラキラした目で日和を見ていた点も気になります。清隆の過去を知る人たちからしたら、あの清隆は初恋と全員気になりますよね。清隆の感情をさらに引き出すためにも、日和の退学は少しでも先延ばしにする方が面白い展開が描けるのではないかと思っています。以上3つの理由から私は椎名日和は3年生編4巻では退学しないと考えています。長い目で見た時、絶対に退学しないかと言われると、怖い爆弾がそこかしこに埋まっているのも確かです。清隆に喜怒哀楽を与えるのが妖術の裏テーマとして存在していますが、この中で愛の感情を与えることのできる生徒は日和以外存在しないのではないでしょうか。個人的には、もし彼女が退学という運命をたどるのだとしても、物語のクライマックスである3年生編3学期であってほしい。それほどまでに彼女の物語は深く刻まれるべき存在と思っています。ただし、衣笠先生は容赦なく3年生編4巻で切ってくる可能性はありますので、念のため心の準備はしておきましょう。というわけで、今回の動画はここまでです。いかがでしたでしょうか。最新刊の発売、もう間もなくですね。3年生編のターニングポイントとなる重要な巻になることは間違いありません。いつも通り発売日のお昼からは同時読書配信、夜からは感想配信を行いますので、ぜひ皆さんも感想を共有しに来てください。それではまた次回の配信や動画でお会いしましょう。またね。